10時40分を回ったところです。 M78 を映す前に他にも映したいなと思ってたんですけれど、今天頂近くにあるのがアンドロメダ星雲とあとハート星雲とかそこら辺の領域が天頂にあるんですけれど、ちょっともやが大きくて、まあ、星雲とかはちょっとやめておいて、二重星団というですね、ペルセウス座の、星団を映したいということで、まあ、今映しています。まあ、もやが多いってことは、まあ、それだけ被りがひどくなるってことなので、星雲のような、なんていうんですかね、天体と、被りの、境目がないようなものよりは、星団のような、星と被りっていうのが綺麗に分離できるものの方が、まあ、こういう日は適してるんじゃないかなと思います。まあ、いずれにしてもですね、二重星団ペルセウス座の H 回でしたっけ、これも初めて映す天体なので、まあ、どのような作品になるのか、ちょっと楽しみなところではあります。今回はですね、ちょっとマニアックな話して申し訳ないですが、フラット画像ですね、トカゲ座やペガスス座の方、あまり明るい星がない方に、向けて、で、ガウスでぼかして作ったものを試してみようと思ってるんですけれど、それがそのフラット画像ですが、なんか変ですね。中心から、この、なんていうんですかね、等高度曲線が放射状にならないといけないのに、そうなってなくって、この下の方から、放射状になってます。で、それに比べて、この撮ったや、二重星団ですね。こんな感じで、中心からやっぱ放射状になってるんですよ。ってことは、うまくフラット補正ができないっていうことで、ちょっとせっかく、まあ、今回試してみようとしたんですけれど、やっぱり青空でフラット補正したいと思います。はい。一方、こちらはですね、北アメリカ星雲の時に、撮ったフラット画像を使ってフラット処理したものなんですけれど、まあ、こうやってパラパラパラってめくるとちょっとまあ本当微妙に被りが残ってるのかなと思う人は思うかもしれないですけれど、まあ二重星団でまあ淡い星雲があるわけではないので、まあここまで、まあ、被りを取ってしまえば、まあ、フラットなね、星団になるんじゃないかなと思います。では、これからレタッチしていきたいと思います。はい、こちらは、前回アップした M78 の曲線なんですけれど、まあ、周辺原稿の方は、まあ、フラット補正をすれば、まあ、なんとかね、平らになるんですけれど、まあ、被りの方がですね、やっぱり薄雲等が通過して、やっぱりちょっと取りきれないというのか、ま、この曲線に合わせて斜めにすると、なんか別の色がピョイッと出てきたりするんですね。で、まあ、この領域がですね、バックに、まあ、星雲がいろいろ隠れてるっていうのもあるのかもしれないですけれど、まあ、ちょっと被りがうまく、修正できないというところは、まあ、薄雲だとかね、変なもやだとか、そういったところによるものの方が大きいんじゃないかなと思います。ですので、まあ、あまり強処理ができなかったっていうことですね。まあ、なので、こういう日に関しては、まあ、二重星団の方が、より適した対象だったんじゃないかなと思います。ところで今映しているのは100均のランタンなんですけれど、まあ、このように赤いタオルをくるむとなかなかいい感じで読書灯になります。まあ、でもまあこの画面ばっかりじゃちょっとつまらないと思いますので、
まあ、以前撮っておいた昼の、このですね、撮影場所を、ちょっと流してみたいと思います。